試合開始のホイッスルが吹かれました。左にエンドを取るのがホームの清水エスパルス、オレンジのユニフォームです。左足のシュート、さあ対して藤枝、山村です。山村どうする、キーパー、いやビッグセーブですよ。今藤枝ボールから始まりました。清水と藤枝、後半戦45分の戦いです。まずは長いボールを入れてきました。短期は今シーズン1得点1アシストと残しています。おお、フリーだ、山原から、そして今短期を呼んでいる、いや来た、素晴らしい、北川、いやー、郡司は市立船橋高校出身、今年の全国高校選手権の得点王でもあります。さあここに山村のシュート、2分かというような時間帯。そしてここでタイムアップ、清水エスパルス、日本大学